最近ね、このシーバスシーンでもルアーの大型化っていうのがすごいスピードで進んできてて、もう 100g、200g、もう重いところではやっぱ300、400っていうところも視野に入ってくるようになってました。ただ、やはりね、そういうルアーをストレスなく扱える竿っていうのがやっぱりね、今現在なくて、でバス用のロッドは使えるんですけど、やっぱりね、シーバスとなったら P ラインしようっていうのが大前提になってくるんで、そのあたりをいろいろ考えて、まあ、P ラインでもスムーズに重量級ルアーを扱えるような竿が欲しいっていうところで開発をスタートしました。ルアーを動かせる最低限の強さっていうのが必要で、あまり柔らかい竿でやるとロッドパワーがルアーの水圧でね、食われてしまうんですよ。そのタイムラグのないルアー操作ができるロッドパワーっていうのを EBR には持たせてあります。こういう釣りってやっぱりないと、で捕食に上がってくる魚を地形や流れを使って食わすっていうのが王道なんですけど、僕らがやってる釣りってニュートラルな魚をルアーの力で叩き起こして水面を破らせる、そういう釣りだと思ってるんですよ。その魚がいるレンジにルアー入れて食うかって言ったらそういうもんでもないんですよね。やはりその魚のそれぞれの個体に対する射程距離のギリギリを狙う、どっちかっていうとその冬場のアフターのドカンチョの釣り、大陸の釣り、ああいうのにつながってくるんですよね。ゴロターの護岸打ちであったり、まあ、河川であったり、比較的ね、立ち位置と水辺が近いところ、そういうところではこのショートレングスのロッドってすごい効果的なんですよね。